言っちゃった。なんか多くない？出しすぎたかもしれない。出しすぎだこれ絶対。やったー。今回はこれに乗せてやっていこうと思います。入れるかな？行ってこーい。雨、声聞き取れるのかな今から撤収しようと思ったんですけど、ちょうど雨が強くなってきちゃって、撤収の動画が撮れそうにないので、また晴れの日のキャンプで撤収の動画は撮りたいなと思います。今ウェザーニュースの天気のやつを見たら、10時になると雨が止むらしいんですよね。小野井さんのマルチスタンドとフォールディングラックとこのパンチングサイドテーブルの撤収の様子も今から撮っていこうと思います。顔と髪がもうボロボロなのでちょっと顔出しはできないんですけど、まず改めてこの尾上さんのギアを紹介していこうかなと思います。これがマルチスタンドの M サイズ、重さが 3.8kg、 組み立てた時の高さ27センチ、横幅が60センチと、この奥行きが50センチです。このロースタイルのチェアと高さ的には相性良かったです。使い方がこんな感じで、調理台として火をここから直接炊くこともできるし、もう一つの別のギアと組み合わせて使うこともできるし、今回みたいにローテーブルとして使うこともできます。注意書きを見ると、屋外での放置と雨天の時の使用は避けてくださいってありました。錆びてしまう可能性があるので、今日は雨だったんですけど、ちょっと使ってしまったんですけど、ちゃんと拭いて撤収したいと思います。重さが 3.8kg、 3.8kg もあるようには感じない。がっしりしてる分安定感がすごいありますね。で、折りたたみ方が、ここパタンパタンと折れば折りたためます。で、広げる時にこういってこっちがね、昨日ここで引っかかってなかなか上がらなかったんですけど、そういう場合はこれを内側にキュッてやって広げるとスムーズに開きます。そんな感じで、ティッシュの時はこうやって持っていく感じですね。そして次にこのフォールディングラック、近くで見るとこんな感じになってます。かっこいいアウトドアショップ行ってもうずーっと気になってて、まさか今この手元にこの子がいるとはって未だに信じられないんですけど、かっこいい。やっぱ武骨キャンプにはもうかっこいいです。もう見た目でテンション上がる
重さが 5.5kg、 鉄板の分散の耐荷重は 10kg です。これも屋外での放置と雨天の使用は避けるように書いてありますね。組み立てと収納時は本体を寝かせた状態で行ってくださいって書いてあるので、今からちょっと収納していきたいと思います。畳んでいきます。よし、こんな感じで畳むとちっちゃくなります。ただ重いその分安定感はあるんですけど、持ち運びの時が重いかなって感じます。私はコンパクトで軽量化でギアを選びたいなと言ってたんですけど、見た目かっこいいし、その時のやりたいキャンプスタイルでこの子はね使っていこうかなって思います。あと雨じゃない日でもフォールディングラックは本当に欲しかったから、私多分使うな。車移動のキャンプの時はね絶対使う気がします。次にこのパンチングサイドテーブルを撤収していくんですけど、付属のペグが刺さらなくて、多分地面の底に石がいっぱい入ってたみたいで、自分が持っていたペグを刺しました。こんな感じですね。前に重いものを置いた時に倒れないようにペグで固定するみたいです。でこの重さが 1.9kg、 組み立てた時のサイズが横幅が 40.5 センチ、奥行きが 19.5 センチですね。で高さが 62.5 センチと書いてあります。実際使ってみてめちゃくちゃ便利だなって思ったし、こんな感じで使うことがいろいろできるみたいで、今コップ置く用にあそこね2段にしたんですけど、ここか、手袋置いたりとか鍋置いたりとか、こういう使い方もできるみたいで、こんな感じで使えるようになってます。一晩中さっきのキャプテンスタックのスキレットも置いといたんですけど、問題なく立ってました。いやー便利、すごい良かったです。パンチングサイドテーブル、じゃあ撤収していきます。こんな感じで抜くことができたんで、立てた時と逆の順番であとは抜いて袋にしまうだけって感じです。今回雨ってことでこんな風についちゃったんで、錆びないように見ていきます。いやー、昨日はね晴れてたんですけど、また雨がさっきより強くなってきた気がします。で今回雑巾もキッチンペーパーも忘れちゃったからティッシュを使ってますけど、雑巾欲しいよし、こんな感じかな。で付属の袋がついてるんですよ。かわいいじゃん。あとはこれにあ、待って、紐が濡れてる。もう雨の日のキャンプはいいかな。満足経験できたから満足あとさっき引っ掛けていたやつもちゃんと拭いてからしまいます。よし、できた。こんな感じでまとまりました。かわいいな袋が。普通に袋だけが欲しい袋だけが欲しいとか、袋だけ欲しい3個のティッシュが終わったんですけど、あとはこのバケツなんですけど、今回薪入れに使ったんですけど、薪じゃなくて私はゴミ箱として使っていきたいなって思いました。やっぱりゴミが丸見えなのすごく嫌で、次はちょっとこれゴミ箱としてね使ってみようかなって思います。で薪はあっちのいつも使っている薪スタンドでやっていこうかなって思います。かわいい。でも可愛くないですか？マジで可愛い可愛いって感じで、尾上さんのギアを今回4つ使ってねキャンプしたんですけど、個人的にどれも良かったです。どれも重いけどどれも良かった。その分安定感もあってがっしりしていて、であと簡単だった。収納が組み立てるのも、これも最初謎すぎたけど全てが慣れちゃえば全然簡単だった。商品の URL を説明欄に貼っておくんで、気になる方はよかったら見てみてください。じゃあもう全部撤収します。はい、無事に撤収が終わりました。雨がねちょうど小雨だったんで
ほぼ濡れずに撤収することができました。溜まっていた蛾がいなくなっていた。どうやって抜け出したんだろう、めっちゃ気になる。そして今回のキャンプ場ですね。岐阜県にある平湯キャンプ場に来ていました。私はオートキャンプ場なんですけど、200台収容可能となってます。めちゃくちゃ広かったです。料金が大人700円で車1台1000円なので、私は1700円でした。で、薪がコメリさんが700円ぐらいで売っていて、こっちのキャンプ場だと600円だったんで、こっちで買いました。ちょっとでも安くってことでね。で、裏返すとこんな感じでキャンプ場のマップが載ってるんですけど、広かったです。オートキャンプ場。もうね、初めて来るとどこに止めたらいいか全然わかんないですね。で、最初私この入り口から入ってずーって来て奥の方に止めて高台のところに止めたんですけど、道路に近い方ですね。ここがね、上が木がいっぱいあって虫が落ちてきたんですよね。あと雲のもう量がすごかった。目離すとすぐに蜘蛛の巣張られるし、テントの中に入ってくるしってことで、迷いに迷ってここに移動したんですけど、ここはちょうどあそこが木がないところで開けてるところで建てたんですけど、たまたまこの水洗い場とトイレが近くてこの中間あたりだったんですけど、夜になると真っ暗で光が何もないので近くにしてよかったなってすごく思いました。遠い人は車で来て車ここ止めて用足してってやってる人がいたんですけど、いやーほんと近くにしてよかったです。で、平日ど真ん中だったんですけど、キャンパーさんがね5組ぐらいしかいなくて空いててすごい良かった。静かだった。で、実はね天気が良ければこの新穂高ロープウェイと上高地も行きたかったんですけど、まあ梅雨の時期ということでね、天気もこんな雨なので今日は諦めようと思います。というわけで撤収も完了したということで、あとはゴミを捨てて今から温泉に入りに行きたいと思います。行くのはこちら平湯の森ですね。すぐ近くなんで行っちゃいたいと思います。はい、車に戻ってきました。いや、平野湯さんね、めちゃくちゃ雰囲気良くて、すごくね、温泉も綺麗だったし、喫茶店の雰囲気も良かったし、店員さんも雰囲気すごく良くて、まあね、でも今日はもう帰ろうと思います。今回初めて企業案件ということで、尾上さんからまさか連絡が来るとは思わなかったんですけど、私もなんかすごくめんどくさいタイプっていうか、すんなりはいはいっては言えないタイプで、なんで私に連絡くださったんですかとか、いろいろすごい細かいこと聞いちゃったんですよ。だけど真摯に一つ一つ答えてくださって、先輩やらせていただこうと思って企業案件を受けました。正直私はまだまだ世の中にそんな影響ある人物でもないし、でもその中で私のねチャンネルを見つけてくださって興味持ってくださって応援してるよってさらにコメントもくれて、あとは反応もくれたりすごく嬉しいです。いやー、楽しみ。早く秋になってほしい。まあちょっとね、もうやっぱり夏のキャンプは無理だって思ったからギア紹介の動画を8月頃にアップできるように頑張ります。では、ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。あ、次のおまけの動画も最後まで見てもらえたら嬉しいです。では。